ピオキングです。今日はですね、みんなでバトルやっていきますか。丸々ジャンプ、うわこれ楽しそう。この丸々に乗ってどんどん右に行けみたいな感じでしょ。オッケー、これ誰もヒップドロップしないでね。マリオどこ行ってんの。オッケー、うわルイージチャンスだね。ヒップドロップだけはマジやめてね。でここで上に行く。オッケーオッケー、ルイージ、いや来た。オッケールイージうまかったね今。マリー、そういえばね、バトルと全然関係ないんですけど、最近髪切り行ったんですよ。そしたらさ、シャンプーしてもらってる時に、顔にタオルかけられるじゃん。その時ね、鼻だけ出るようにね、かけられたんですよね。息がしやすいようにかな。で、髪の毛洗ってくれる人がさ、女の人だったんですよ。で、なんかね、最初すごく優しく洗ってくれて、ムフフみたいな感じで、ちょっと洗ってもらってたんですけど、急になんかこう、ガシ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 みたいな、めちゃくちゃ強くなってさ、でもさ、笑うわけにはいかないじゃん。で、鼻だけさ、僕出してるから、笑いこらえてたらさ、そっから、みたいな。やべえな、みたいな。絶対髪の毛洗ってる人、こいつやべえなって思ってるだろうね。っていう話。お、マリオ担いでくれてるね。うわ、投げたね。そういう感じだね、マリオ。読めた。君の行動を読めたよ、マリオ。そういう人だっていうことはね。だからあのマリオ無視していこう。あのマリオだけには負けないようにしていきましょう。ここアイテム取ってった方が良さそうな気がする。でも取っていきません。それは不正解でした。これブランコに乗りながら行く感じかな。いや一番最初行かして、いやもうしょうがねえ。オッケー、でここで引っかかっていきます。来た、これ焦んないで行こうね。マリオ大丈夫。オッケー、でここで上だね。よし。なんでマリオ今落ちたんだろうね。多分こっちで合ってる。トロールだったらこっちは多分ねもう罠だと思うんですけど、待ってラグ、誰かギブしてんのか、どうなんでしょう。いやただのラグっぽいなこれ。いや多分これ誰かギブしてんじゃない。ほらほらほら、マネネネさんがギブしました。オッケー、僕今独り占めだねコースを。でここで羽取っていこう。これはゆっくり行こっか。右、よっしゃ。よし、これは勝てるよ。もらえる、これはもらえる、もらえるチャンスだね。オッケー、で中間ポイント取っていこう。きっちりブランコに乗ってこう勢いつけていこう。でコインの通り行ったら多分大丈夫と思うんだよね。コインの通り行こう。よし、でここのドア、これは勝ったね。多分ここ勝ったね。20。あ、20じゃね。うわスーパースターを使って無敵のままゴールだって。いや楽しそうだね。条件付き意外と好きなんですよ。条件付きってさ、鍵を奪ったりできるじゃん。あ、鍵っていうか何言ってんだろうね。オッケー、ここは走っていこう。うわ早い、あの人早い。ルイージやるな弟。待ってくれ、このままゴールがあるパターンでしょ。なんか引っかかって、何かに引っかかって、何かあってくれ。うわうめえルイージ。うわっ、よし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 、なんで。負けたぜ。めっちゃいい名前だね。1-4ピーチスカイガーデンだって。てかピーチもキャラクターにいたら面白そうなんだけどな。ちょっと空飛べるみたいな、なんかあったじゃん。なんだったっけそれ。なんかのゲームであったと思うんですけどね。オッケー、これはうまいね。このまま先行きますか。今日調子良くないっていうか、マジで調子いいよ。今日勝てる日だね。うわ後ろにお兄ちゃんが来てますね。このお兄ちゃんに亀の甲羅当てよう。おりゃ。これでこれでもう余裕で勝てると思います。うわー来たよ、たまに来た。でゲスキング。めっちゃ噛んだけど。うわ後ろのキノピオはあれだね。待って、さっきから違うんだって。さっきから違う、みんな分かって。ツタが邪魔でさ、あれいけなかったんだよね。うわこれ結果負け、結果負けみたいな。やめて、そんな超ゲスキングになった意味。スーパーマリオブラザーズ DS1 の位置を再現してみた。もう全然覚えてないんだよね。いい加減覚えろよって話なんですけど、全く覚えてなくて。あ、キノピコ？なんかグラサンかけてたよね。お知り合いですか？あ、でもキノピオが運んでってくれてる。ちょっとその間に見よう。あ、待って待って。違う違う。待って。みんなで話しませんか？送ったんじゃねえか。いや、キノピオの名前見てたんだって。いや、これ負けたくさくない？大丈夫？いや、しかもさ、3DS だったっけこれ。いや、全く覚えてないからね。うわぁ！ちょ、まあ、ルイージ。ちょっと待って。今、誰かやられた声しなかった。キノピコ。おめでとう。いや君なら負けていいよ。ルイージちゃっかりゴールしてんじゃねえか。またいるね、どーもさん。次こそ勝たしてもらうよ。
よろしくね、キノピコ。挨拶してくれ、ちょっとぐらい。オッケー、これは最初、あれ取ろね、この鍵取ろ、鍵を取ります。待って、鍵を取る前にさ、やっぱりあれが必要になってくると思うんだよね、このブーメラン。待って、キノピオ誰？めっちゃ優しくない？このキノピオ。ピオキング？あ、キノピオ自分だった。ルイージ見てた。待って、またグダビマ、サブアカ、なんか聞いたことある、グダビマって。バーサス、雪原で登るバトル。いいね、登る系のバトル、私得意ですよ。グダビマちゃん誰だったっけ？多分ルイージと思うんですよね。あ、なんか上ヒントかな、キノコになってデカキノコ、そして USA のフラワーみたいな。多分全部のアイテムを駆使しながら多分行くコースだと思うんですよね。っていうことで最初はキノコだね。オッケー、このキノコをどうすればいいんでしょうか。ここで右でしょ、で上に上がってっての左、あ、でまた戻るみたいな。そしてどうするこれ。あ、で左のあのブロック壊す感じね。で上に行く、で次はデカキノコだったっけ、でここ壊してバネ、よっしゃ。これは一番速そう。来た来た、これ来てるよ。次デカキノコでどうかしていくと思うんですよね。デカキノコはまだまだだね。オッケー、ここ綺麗にすり抜けていこう。大丈夫、まだ勝てる。うわははは、音符がうざい。いや、オッケー、よし。多分ね、僕も手こずるってことは、いや僕が手こずるってことはみんなも手こずると思うんですよ。ちょっと何言ってるか分かんないんですけど、まあみんな手こずるとこはみんな手こずるみたいな感じだと思うんですよね。でこれは右、オッケー、で上、よし、ここでぶっ壊そう。もう多分ね、あの人のとこ行ったとこ方がいいかもしんない。ある程度負けたらね、もう人のとこ行く戦法もあるからね。でこれは左でシーソーで上げて右上、でここもジャンプ、オッケー、よし、これはこっちか、で USA でファイヤーで終わりかな、多分それで終わりと思う。ためからのジャンプ、よし、一番近い、あ違う、ここ真ん中右左だね、真ん中右左で行って、よし、オッケー、これは勝ったんじゃない、多分そういう感じだと思うよ。これはもう余裕な感じのシャクシャクだよ。で右、ほら来ました。ありがとうございます。お、キノピコ、よろしく、よろしくね、キノピコ。誰誰ですかね、このコースモテるよね。もう持ってってくれないかな、あわよくばね。そしてそのままゴールを僕にください。そんな下水こと考えてるんですけど、待って、ここマジ危ないね。オッケー、よし、マリオがマジでプレッシャー。よし、でこれは羽、うわ、羽取ってった方が良さそうな気がするんだけどな。いや、この亀の甲羅を当てましょう。ゲスキングに、ゲスキングに、やばい、マリオが来てる、マリオが持ってきてる。まずい、中間ポイント取ってった方が良かったかな。待って、これマリオに当てよう、マリオに当てよう。うっ、あー危ねー。あ、マジで危ねー、あのハンマーボロス怖かったな。これはジャンプ、オッケー、よし、ここは、いや待って、いやまずい、これはまずい、よし、違う違うの、マリオやられろ、マリオやられろ。もう僕アイテム取っていきますね。最後に何か難しいものが待ち向かってると信じてね、アイテム取っていきます。よし、アイテムの効果絶大でしたね。悔しい、これほんと悔しい。マリー、誰マリー、かわいいじゃん。世界一の男が来ました、北口 SADもう世界一なんてやめてって。いやでもさ、前回の動画でも出たと思うんですよ、北口リベンジだね、キノピオマジ勝つよ。うわ、燃えてきた、燃えてきた。ちょっと待って、ルイージ邪魔しないでね、ルイージ手伝ってお願い、大丈夫ルイージ、一緒に勝とうな、兄弟で、ルイージ頼むよ、勝てる、勝てるよルイージ引っかかってんだって。待って、その前にルイージ誰、男スパイ、大丈夫ルイージ、北口うまいね、北口はキノピオだね。うわはははは、負けたさ。いやでもルイージありがとう、いやうまかったな。いや、もう一回、もう一回こう A 連打したら当たるかもしれない、もしかしたら北口もう一回当たるかもしれないね。ははきた、来ました、北口絶対勝ってやるよ次こそ。いやマジでゲスキングでも何人でもなってやります。北口誰、北口はキノピオ、うおりゃ、よし、うわ左から抜かれたか、北口はルイージかな、あっもうダメだ、絶対もうダメだ、これはまだワンチャンあるよ、
ねえ、やっぱ誰でもミスあるじゃん。ね、いくら世界一のね、あの人と言ってもミスはあるんですよ、絶対にやられるとか。で、このコース長ければ長いほどチャンスあるよ。あ、キノピオ戻ってきてる。ほら、やっぱミスってるんですよね。キノピオ誰？北口が誰かわかんないんですよね、まず。もう忘れちゃったっていうね。もう中間ポイント取らないね。お、OK、よし、ノンストップで行こう、このまま。うわ、いや、大丈夫これ。ほっ、うわー、待って、クリボー、うわっと、うわ、ルイージ行ってんのか。もしかしてルイージは北口かな。うわ、ありえるよ。 OKOKOK、 いや、どうなんだ。せめて北口に勝てたらもう勝ちなんですよね、これ。一回見ていい？うわ、北口ルイージじゃねえか。さすがだな、北口。いや、まだいけるよ。今 A 連打してるからね、まだいないか。あ、でも楽しそうだね。パワーアップマニアって書いてる。多分ね、いろんなパワーアップアイテムが出てくるんだと思うんですけど。うお、ショッキョンコケ、ナイスマリー。はっ、なんだここ。この動画が良ければグッドボタン、そしてリオキングのチャンネル登録、ぜひよろしくお願いします。そして Twitter、TikTok もやっていますんで、動画説明欄の方からフォローをお待ちしております。最後までご視聴ありがとうございました。それじゃあまたね。